はい、おはようさんです。今、今日、宇和島に行ってきて、宇和島の南くんで、買ってきました。田舎は物が安いのはちょっとびっくりですけど、まあ、びっくりするのをどれぐらいびっくりしたかというのをちょっと。ここに、これはベラというか、ブダイみたいなですね、この50センチぐらいありますけど、これがなんとですね、200円。200円で売ってました。名前ここにゴンタって書いてます。で、あとほうれん草100円です。100円で売ってました。ちょっと茎が相当長いけど、結構な量があります。これが2、200円ということで、お会計がですね、はい、ほうれん草と魚で400円です。これだけあって400円です。さすが田舎ですね。なかなかないと思います。